国を挙げて反日運動を続けている韓国。韓国では日本統治時代を肯定することはタブーとされています。しかし、韓国人の大学教授で日本統治時代を実際に体験したミン・ヒシクさんは日本に対して感謝していると言います。ミンさんの記憶で一番良かったことが何だったのか。良かったことというのはですね、年を取った人たちなんですね。インテリお父さんとかそういう人は日本が韓国を占領したのを幸いに思ってるんですよ。なぜかといえばですね、あの時はロシアが勝ったらロシアの国に入るんですね。そしたら韓国人でも勉強している人はロシア人がもし入ってきたらどうなるかというと、みんな捕まってシベリアに連れていて、そこをロシア人が取るわけなんですね。そうなると韓国人はものすごく惨めなんですよ。日本人のそれに比べられない惨めな、それをインテリは感じますよね。あの時代には反日のそれはなかったんです。最後の時は全然全くないんですね。差別なかったんですね。コムが出たらちゃんとみんなと同じく分けてくれたんですよね。韓国人とかそういう区別がなかったんですよ。そういう区別がなかったんですね。生活にはあまり困らなかったんですね。日本統治時代の記憶で一番印象に残っていて、これが一番良かったというふうに言えるエピソード、何かお話しいただけますか。日本人の学校でこっちは韓国人でそのままに喧嘩になったんですね。そしたら韓国人の先生たちが怖くなって、もうやめろと言ったら怖く生活ができなくなっていて、私呼んで級長だと言ってものすごく殴って傷だらけになったんですね。そして日本人の学校に行って謝りなさいと。そして学生を連れて行って謝ったら、今度反対にですね、お前も日本人だって言って褒めてくれたんです。教育がもっと優れていましたよ。先生も日本人の先生もものすごく真面目に教えてですね、あの時はもうちょっとも差別がなかった。今も闘争会していますよね。それが事実なんですよ。恨みなんかなかったんですね。みんな懐かしがって。戦後の教育で、反日教育というのが始まったというふうに聞いているんですけれども。反日教育はひどかったんですね、あの時代。でも私個人としては学校は全然別でちゃんとした教育を受けたんですね。勉強も自由にできだして、それが戦後にはもうひどい目にあったんですね。ものすごく乱れた教育がならない。例えばもうソウル大学というのがあったんですけれど、教授が一人もないから、あそこでもう例えば田舎で酒作って住んだ人が急に昔日本でフランス語ちょっと習ったって言ったらフランスの教授にしたり、ちょっとでも学生が勉強したら先生よりずっと水準が高かったんです。フランス語1ヶ月習ってたら早く来てくださいってフランス語の教授にしたりですね。フランスに行くまで日本語の本で勉強したんですよ。なぜかというと本がめちゃくちゃで、どっちが正しいのかわからない。それに発音もわからないし、それで韓国語で30年間は誰も勉強ができないんです。そういったことは韓国の方は知っているんですか。そういった時代があったっていうことは。今の若者は全然知らないです。私が教えるんです。教育によってあの時代の話したらおおと言って驚くんですよね。何の経験もないのに歴史の本でそうなっているから、それを信じるだけですね。だから今の若者は何も知らないですね。で私が話したら初めて聞くという人がいっぱいいます。その日本統治時代についてその肯定的な発言したりすると社会からかなりバッシングを受けるんですよね。韓国人もですね、昔は文化が日本より優れたとかそういうプライドがあるわけですね。そして日本にやられたのが悔しいのがあるらしいですね。文化を伝えた日本にですね、仏教を伝えたしいろんなものがあるのにもかかわらず軽蔑されるのがたまらないんです。いつ頃から反日が盛り上がってきたというふうに感じますか。だから反日のそれは戦後にそのままなったんですね。戦後からずっと日本に支配されたから日本人をやっつけるのは自分が偉いというそういう妄想という何かそういうのを持っているんですね。特等の問題もですね、もう
命がけで言ってもう自分の悪口言ってテレビに出る人があるんですね。そういう人が愛国者なんですよね。でもテレビに出たらもう英雄になるんですよね。中はもう賄賂食べることしかないんですよ、頭の中は。国のこと考えない。だからそれのためにテレビに出て喋るのであって、その人がそこに反対する人じゃなくて泥棒のようなやつが多い。質の悪い人間が多いんです、そこに。その賄賂を与えてる人はどういう人たち？一般的には野党の方に多いんですね。そっちの方が不満が多いから。だからそれがそういう人がたくさんあって、みんな反日のように見えるんですよ。日本に対していい感情を持ってる人の方が多いんですよ、実際は。韓国でも日本とこう仲良くするのが未来があると思う人がもっと多いんですよ。ミさんが思う日本軍による一番の功績は何だと思いますか？でも日本人の一番偉いところは植民地を韓国は例外かしないけど、インドとかインドネシアの南の方はですね、恩人ですよ。あれは世界的に感謝するべきものなんです。西洋人のそれにそうなった時に日本なしではあれは不可能じゃなかったかという感じがしますね。それは非常に感謝するべきものですよ。日本が負けでも精神的に国を愛する気持ちとか団結力とか、そういうものは世界的だから日本は滅びないという感じを持っている人がいる。だけど日本が滅びることはないと思いますよ。